トリリオンゲーム、最終回、春、メグロレン&ガク、佐野優との友情に反響、最高で最強のバディ。スノーマン、メグロレンが主演し、俳優の佐野優とが共演するドラマ、トリリオンゲーム、TBSK、毎週金曜22時、の最終回が15日に放送。春、メグロ、とガク、佐野、の友情に反響が集まった。トリリオンゲーム社の全ユーザー情報が漏洩し、リンリン、福本莉子は責任を取って社長を辞任。会社の信用は地に落ち、売上も激減した。黒龍、国村淳は春たちに会社を手放すように迫り、春は自分をドラゴンバンクの役員にするならと取引に応じる。数日後、ドラゴンバンクはトリリオンゲーム社を買収する。春はドラゴンバンクに入り込んで黒龍の闇を暴こうとしていた。ガクは社長室に潜入し、黒龍のパソコンから機密情報を得る。そして黒龍の悪事をリークしようとするが、それも黒龍によって潰されてしまう。しかし春はそこまで計算済みだった。春はドラゴンバンクの株の一部を集めており、ガクは黒龍のパソコンのカメラをハッキングして情報隠蔽を指示する決定的な瞬間を捉えたデータをゲットしていた。黒龍と霧姫、今田美代は自分たちの株を手放すことに。春はインサイダー取引など犯罪になることまでしていたため、新社長にガクを指名。トリリオンゲーム社はドラゴンバンクを買収した。